NHK ニュースおはよう日本、平日前後、ゼロのキャスター陣が18日、連続テレビ小説、らんまん、月曜から土曜前8、ゼロの感想を語る、朝ドラ送り、を行った。17日に放送された、らんまん、第11回での万太郎、神木隆之介、の言動について、伊藤海彦アナウンサー、37、が、当時らしく見えたって言われてましたけど全然興味ないですからね、と強調すると、副島芽衣アナ、31、は、先生に会えたらそれでいい、主導なちこアナ、43、は、心の友と、と苦笑していた。第11回あらすじ紹介。ある日、峰屋の酒を東京で開かれる博覧会に出品しないかとの話が舞い込む。滝、松坂慶子は出品に反対するが、万太郎はパリやアメリカの博覧会を例に出し、峰屋の酒を、これからは日の元中に届けていかんと、博覧会に出たら東京に移られた深尾の殿様もお喜びじゃろ、と言って説得する。当主らしいその発言にあや、佐久間由衣は、万太郎が初めて当主に見えたき、と驚き、女中の藤、石村美香も、ええ、本当に立派な、と唖然とした表情でうなずく。しかし、万太郎の本心は東京にいる憧れの植物学者に会いに行きたいというものだった、という場面が書かれた。